有名じゃん。でもさ、なんで隠してたの？別に隠してたとかじゃないよ。まあいいけど、いつも一緒なんだね、二人は。まあね、守ってもらってるから。ラブラブなんだね。でもさ、うちら二人で遊ぶときに彼氏連れてくるのどうなのかなって。はぁ、そんなこと気にしてんの？全然気にしないでよ。二人でいるときは二人の時間だよ。そうだよね。あれ、でもさ、アリ君とはどうしたの？もういいの？ああ、モハメドのこと？うん。価値観の違いが大きかったかな。でも嫌いになったわけじゃないよ。友達に戻っただけ。でもさ、アリ君ってかっこよかったよね。めっちゃ強かったし。アリも強かったけど、シバはもっと強いよ。なんて言ったって包容力あるし、みんなから慕われてるし。でもシバ君って破壊神って噂が。何それ、破壊神？え、破壊？あ、いや、なんでもない、なんでもない、忘れて。それより私、アリ君のことちょっと好きだった。何それ、なんで言わなかったの？だってなんかごめん。これあげる。ありがとう。Welcome to Paris!
ずっと話していられる昼休み帰り道休みの日話して話しても話し足りないずっと二人でいれれば彼氏も結婚もいらないずっと味方でいれれば本気でそう思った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  Good morning dream girl かわいいそれ超かわいい趣味思考思想味覚全部共有ずっと友達でいようね一緒に撮ったプリクラに書いた泣いた笑った怒った勝った負けた優越感も劣等感も忘れてずっと友達でいようねなんでずっと友達でいられないなんでずっと友達でいられないなんでずっと友達でいられないどっちが幸せかなんてもう比べ合うのやめようもうすぐで朝が来る帰ってくるよねこれが最初の恋だった憧れてた Good morning dream girl 覚めない夢あの子はあの子私は私あの子と私私はあの子切なさを通り越して宇宙宇宙空中水中血中
たいに強くなりたかった。勝ちたかった。シバよりも強いものに守られたかったし、壊してしまいたかった。あの子より先に行くことにした。水平線も地平線も越えて、ずいぶん遠くまで来てしまったようだ。メコン川もチャオプラヤー川も越えて、アユタヤもチェンマイにも行って、綺麗だった。これが私の見たかった、欲しかった景色だって思ったし、そうも思わなかった。それと同時に、自分はどんどん縮んで、小さくなって、ちっぽけになった。何も見えなくなった。どこに行けばいいか、わからなくなった。だから次の場所を探しに行く。その繰り返し。行った場所は、過ぎてしまった。なんてことないただの思い出。もう戻ることはないかもしれないのに、目印をつけていく。いつでも帰れるように。戻るつもりだったし、また会えると思ってたのに、帰るってことをすっかり忘れていた。あ、忘れてしまった。ふと空から言わせてしまったプリクラが落ちてきた。仲良く同じポーズで私と一緒に写ってるこの子。この子より先に行きたくなったんだった。比べられるのが嫌だった。この子といる時が一番楽しかった。この子のことが好きだった。ずっとあのままでいたかった。